バローロはイタリアピエモンテ州のバローロ村とその周辺のいくつかの村で生産される DOCG 規格の赤ワイン。ジビエとなる野獣や野鳥が豊富に得られるこの地方では多くのイタリアのワインが酸味が強い割にタンニンの少ない軽めの味わいになっている中で長期熟成に耐える色が濃くしっかりした渋みと深いコクのあるワインを作ってきた。 熱費オーロダだネで作られるワインは、アルコール度数が高く、非常に重厚な味わいのワインで、ワインの王様、王様のワインとも呼ばれている。ピエモンテ州のワイン生産者たちは1970年代以降、品質競争で優位にある、フランス、アメリカを追いかける形で、近代的醸造技術の導入により、高品質ワインの製造に乗り出した。このタイプのワインは、 アメリカで好評を博したのを端緒に国外市場において高値で取引されるようになり経済的動機によって追従する生産者が増えた。その結果同じくバローロを称するワインに新旧のスタイルが入り乱れる状態を招いた。濃いルビー色が特徴のバローロバローロのワインセラーバローロのワインセラー。ありがとうございます。